その逆さ富士、千円札の裏側に描かれているのってご存知でしたか？なんかありますよね。今こう逆さ富士。あった。これですね。これやっぱこう静岡はどこで見る？これ静岡じゃないですか。だから山梨県なんですよ。実はこの千円札